それではですね、鬼怒川温泉駅到着の SL 大樹の車両レポートの後編ですね、やっていきたいと思います。発車時間まであと10分あるんで、できるところまでレポートしたいと思います。これから下今市に戻る SL 大樹の編成はこんな風になってるんですね。で、後ろ押しの DE10 はですね、長い凸が下今市側の方に向いて、もちろん最後尾に連結されるんですね。こんな風になっているんですね。いかにも北海道の編成なんですけど、これを味わえるっていいですね。さすあと言おうと思ったんですけど、このディーゼル機関車 DE10 は元秋田車両センターに所属していたとのことで、その秋田県から来た DE10 が今ここで走ってるんですよね。秋田の DE10 と北海道の C11 で、あと北海道の14系ハマナスですかね、それがコラボで活躍するっていうのはいいところですよね。 SL ニセコとか、あと釧路湿原号もかつてこんな編成だったんでしょうかね。で、先頭が C11、 最後尾が DE10 なんですけど、そうなんですよね、やっぱり上り坂で後ろから押すためにもやっぱり馬力がいりますよね。こうやって機関車が前後につながれている編成って結構いいですよね。こういう編成なんですけど、その北海道から来た SL と秋田県から来たディーゼル機関車 DE10 ですよね。栃木でこうやって味わえるっていうのもやっぱりクラシカルでレトロな昭和の汽車旅、最強になるでしょうね。で、DE10 なんですけど、この大樹のこのヘッドマークがいいですよね。金色に輝いていますね。まあ、ようやく SL 大樹もコロナ運休から解放されてようやく活躍する日が来て、もう本当に DE10 と C11 も大喜びですかね。あと今年の8月なんですけど、 DE10 北斗聖職がデビューしたんですよね。これ大樹の補助機、 DL 大樹の予備となる DE10 2期目なんですけど、北斗聖職がこの間8月デビューしたんですけど、今度ですね、今年8月にデビューして、これから当面クラブツーリズム主催の DE10 北斗聖職デビューツアーの列車として、なんか団体列車として活躍するんで、こちらもぜひ楽しみにしていただければいいですね。あと SL 大樹と DL 大樹、あとクラブツーリズム主催の DE10 北斗聖デビューツアーなんですけど、体験した方はぜひコメントしていただければ嬉しいですね。さあ DL 大樹、さあ SL 大樹、あと7分で出発ですね。もうじっくりやっていきたいと思いますね。で、今回の SL 大樹はこれ元14系ハマナスも付属しているんですね。こちらもやっぱりじっくりやっていきたいところですよ。いや、DE10 なんですけどエンジンが甲高く響いてて最高ですよ。あと14系もなんですけど、DE10 はこのカラーリングですよね。このカラーリングっていうのがやっぱり DE10 らしいところなんですよね。で、14系客車で、こちらが14系客車ですね。で、こちらが14系5号ですね。こちらもまた打ち解きがいいですね。
やー、ディーゼルエンジン甲高く響いてるけど、この音がいいですよね。さあ、伊勢エル大使の結婚の行き先幕がこんな風になってるんですね。これから下今市に向かうところですね。でそして真ん中のこちらの客車はですね、元急行ハマナスの14系客車ドリームカーですね。なんとラウジングコーナーもついてるんですよ。元ハマナスの客車が東部でデビューするっていうのは、ほらまた旅情あふれるクラシカンのある寝台車ですよね。まあ寝台車じゃないか、こうブルートレインか、こうブルートレインを味わえるんですよね。これドリームカーなんですけど、実は今年 の1月新年初の鉄旅で俺乗りましたよ。これドリームカーなんですけど、あれは印象的でしたね。でそしてこちらが14系客車のトップナンバーオハフ151ですね。14系客車の1号機なんですかね。こちらはトップナンバーになるんですね。いやー、これインターバン63043、いやインターバン63043もね、これ見に来てほしいですよね。こちらがオハ14505ですね。さあ、間もなく発車なんですね。さあ、発車時間まであと5分かな。あと7分か、あと7分か発車時間は。でそして真ん中、そしてこちら C11 につながれている車掌車ヨー8000ですね。実は SL 大樹の SL 大樹はこう車掌車ヨーがつながれてるんですね。これはですね、元国鉄の貨物列車の最後尾につながれていたブレーキ車こと緩急車っていうんですね。こちらになんか ATS 機能を搭載した車掌車とのことなんですね。北海道ってこういう感じの車掌車の駅舎って結構多いんですね。この車掌車用なんですけど、胴体運転してるのは唯一ここだけですよね。ここと、あとそうだ、ポッポ農家ですよね。これインターバンさん来てほしいな。これはインターバン63043におすすめしたいなと思いますね。でそしてこちらが C11207 ですね。ああそうですね、これ元日立車両なんですね。いや北海道から来た SL だよ、これが。そう、これが北の大地の SL の鉄道遺産ですね。北の大地の鉄道遺産ですよ、これこそ。はい、こちらですね。こちらが SL 大地の本向きとなる C11207 ですね。あーそうですよね、このカニ目がいいですよね。そう、こういう目ん玉した SL こそ北海道らしいんですよね。そうですよ、この蒸気機関車はニセコとか、あと釧路湿原号とか、それを中心に活躍してたんですよね。北海道の SL がここで大活躍するっていうのも現役バリバリですよ。あとですね、今度 SL 大樹二名号が今度東武日光に乗り入れるとのことなんですね。それもぜひ期待してほしいですね。いやー、でかい体いいですね。さすが SL 大樹ですよ。いやインターバンさん本当にいつか来てほしいな。本当に魅力があっていいですね。はい、それではですね、 SL 大樹まもなく出発時間になりますので、 SL 大樹運行再開記念のレポートはですね、これで終わりにしたいと思います。インターバン63043がいつかですね乗りに来ることを祈るとともに、これからもですね SL 大樹頑張ることを祈りたいですね。ようやく運行再開しましたし、あとですね、真岡鉄道蒸気機関車 C11325 も今年12月にデビューしますんで、この機会もぜひ
ご期待していただければいいですね。はい、それではですね、SL 大樹運行再開記念の鬼怒川温泉でのレポートはですね、これで終わりにしたいと思います。で、SL 大樹間もなく発車ですので、別動画にして配信します。じゃあ、レポートはこれで終わります。それでは。